大クバネウツギは、スイカズラカツクバネウツギ属の落葉低木。別名、メツクバネウツギ。多く分子して、枝が広がり、樹高は2から3メートルになる。枝は丸く、樹皮は、肺褐色をしており、髄は、中味で、白色。1年目の枝は、無毛でわずかに、先天があるものから、毛を密生するものもあり、しばしば赤褐色になる。葉は耐性し、 傭兵は長さ1から3ミリメートルになり、普通長い貝でする毛がある。傭心は長さ3から6センチメートル、幅1.5から3.5ミリメートルの甲卵形から、非身上卵形で、先端は超衛線形から鋭形、基部は広いくさび型から円形で、縁はほぼ全縁か不規則な荒い虚子があり、若い葉の縁はしばしば赤みを帯びる。葉の表面は無毛化 葉脈状に毛が生え、裏面には毛が生え、特に葉脈状と円には長さ1 2ト、mm、ルになる白色の開けで毛が生える。側脈は3から4体あって射状し、表面は多少くぼんで裏面は隆起する。花期は4から5月中旬。花は新枝の先に普通2個ずつ付き、長さ1から2ト、mm、ルの共通花柄を持ち、1個の トと2個の商法がある。学編は5個あるが、1個が小さく長さ2から5ミリメートルで、稀にないことがあり、他の4個の学編は、長さ8から15ミリメートルで、皮心型から長大円型になり、柿まで宿損する。果敢は、長さ3から4センチメートル、基部の鼻筒下部は、長さ10から15ミリメートルになり、金上ート型で、普通紅白色で、時に、 黄色やピンク色帯、喉部の内側に、投稿色の網目模様がある。下敢の上唇は2列、下唇は3列し、鼻づつ株は狭い環状になる。湯髄は4個あり、うち2個が長く下敢頭部と同じ長さかやや短く、約は長さ2.5から3ミリメートルになる。髄は下敢頭部と同調。一見鼻柄に見える脂肪は細長く。 長さ8から11ミリメートルになり、やや赤みを微不した毛が生える。果実は、長さ10から15ミリメートルになる線形の痩せかで、9から11月に熟す。中に、種子1個が入り、長さ7から8ミリメートルの共演中型となり、両端に短い余剰の翼がある。日本固有種。本州の主に、太平洋側、四国に分布し、九州北部では、 ごく稀に生える。明るく明けた山地の落葉樹林家や林園、しばしば岩場に、時に、石灰岩地などの石灰湿度上に生育する。和名、大筑羽つぎは、大筑羽つぎの井で、同族の筑羽つぎより花が大きいことによる。筑羽うつぎより、夏季は約2週間早い。ありがとうございます。